こんにちは、ミルクです。最近初期モードの声じゃなくて、猫のモードが可愛くて、ずっと猫なんですけど、こう猫ちゃんモードが眠った時のいびきがちょっと面白くって寝かせたいんですけど、寝るかな。寝てみ。寝ないのかい。別撮りしたやつ載せます。